しは空いたの。外で蹴まりたいの。の。この雨ではとても。しばしご辛抱。うん、吉本様、マロを殺すか、家康。マロに代わって天下を取ろうとな。滅相もない。当主とは重き役目や。人を欺き滅ぼしてでも生きて家を残さねばならぬ。そちにその覚悟があろうか。落ちたの。今落ちたの。さて参ろうかの。三河の弱小大名である徳川家康は、近隣の大大名今川義元への従属を余儀なくされていた。義元が天下に号令するために上洛の軍を起こすと、家康も付き従うより術はなかった。上洛軍は順調に東海道を西進し、織田家が治める尾張に差し掛かる。織田は小勢、率いるはうつけとして知られる織田信長。今川軍の勝利は誰の目にも明らかであった。だが幼き頃の信長を知る家康は一人警戒していた。そして彼の予感は的中することとなる。徳川の将、桶狭間の戦い。家城は終わり攻めの拠点。家康殿、そこに兵糧を運ぶ大人を頼みたいよ。だが東州にはわしず砦、丸根砦がある。この両砦を制さない、兵糧は運ぶことになる。
式の敵ならば我らだけで十分よ。いざ戦わん。吉本様も喜んでくださる。
田の先兵うつけ殿の悪あがきかの小勢といえどきっちり潰しておくな。確実に参ろう。三河武士の意地見ようや。いざ参らん。見事な。あっぱれじゃの。よくやってくれたの。褒めて使わすの。吉本散り果てよ。しまった。今までの織田勢は陽動。無駄主力は即に本陣の裏に回っていたか。家康殿、家康殿はいつこかの。はよおまろを助けてほしいな。開門。敵将を討ち味方を救わん。
も苦労をかける。大国と接する我らの宿命と思い耐えてくれ。拙者は今川のためでも織田のためでもなく、殿のために槍を振るうのでござる。もの不条理につきこせすれば苦労なく微塵も感じません。素晴らしい武勇、見とれてしまいます。開門。これで本陣は落ち着きを取り戻す。復帰がかかってる。悪いが功を稼がせてもらうぜ。前田慶次、戦国一の豪の者との噂。なれど味方を救うため撃つべし。直ちに撤退せよ。吉本様亡き今、ここに長居は無用でござる。参るぞ。この並びじゃ落とせ。一番手柄間違いなしだ。さえずるな都市、ただ目の前の敵を撃て。開門。鳴海城は戦略的要地、織田勢に渡してはならぬ。敗走。殿、もはや今川への義理立ては十分、急ぎ本国に戻られるべきかと。わしは信長殿と会わねばならぬ。主を討たれてまだ引くわけにはいかぬのだ。家康、今川の一生になり下がったのか。変わり続けられぬならば滅すまでよ。信長殿はまだこれほどの兵を討ち死に覚悟で挑むよりない。義元の敵討ちに来たんか。残念じゃが信長様はわしが守っとる。勝利条件変更。Ah!
だけの面白くない戦になったのね。大高城でも奪おうかしら。位置も行く。お姉様、くれぐれも油断なさるのよ。まだ戦意のある敵もいるみたいですから。歩み行こうぞ。なんか出ではなかったか。目指すのになるまでわしは止まれねえ。いいことが働き、お主こそ我が宝よ。家康、久しいな。
織田の人質となって以来でございますか。ですが今は休校を温める時ではござらぬ。恩義がため義元の仇を討つか。変わらぬな家康、無価値。ウヌの宿りには燃え尽きた。さてどうする。動けなんだ信長殿の視線が、言葉が我が身に突き刺さって、宿り木は燃えた。我らは、徳川はこれからどうなってしまうのか。我らは常と変わらず、ただ殿にお仕えするのみ。半蔵、忠勝。殿、氏真殿は義元殿の器に遠く及ばず、今川家は衰退の一途をたどりましょう。今川を捨てよと申すのか。できぬ、主家を裏切ることなど。甘い。それでこそ殿。だがこれからは厳しき道を歩んでもらわねばならん。人畜無害な氏真様じゃ遠州は収まらない。私たちいい家も戦乱に巻き込まれちゃう。と言って逆らっては弱小いい家は潰されちゃう。八方塞がり。いったたた、胃が痛い。わ、いったたた、胃が痛い。おお、これは直虎殿。いや、恥ずかしい姿をお見せした。徳川の行く末を案じておったら意外となって、義元様という大樹が消え、今川が危うい今、進むべき道はどこにあるのか。おや、直虎殿も胃に痛みを。ならばこの薬を飲まれると良いですぞ。すみません、ありがたくいただきます。なーに、そんなはずは。どれどれ、に苦い。まあ療薬は口に逃がしと申すゆえ。すみません。でもだいぶ楽になりました。ありがとうございます。なんの、直虎殿もいい家のご当主、同じ悩みを抱えておいでか。お互いどんな道を歩むにせよ、家臣やその家族が幸せになる道を歩みたいものですな。私が悩んでいたのを見て励ましに来てくれたんだ。優しい方だな。そういえば、飯尾家のおたずちゃんが言ってたっけ。東海にあって、家康さんこそ天下人の器だって。